どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日もこのウクレレを使いましていろいろな曲に挑戦してみましょう。さあ音楽皆さん始めよう。今日のテーマソングはこちら、ドン、五代五のガンダーラ。来ました、とうとう来る人には来ます。この五代五のガンダーラ、切なくもこうオリエンタルな感じというか、なんかこの怪しげなムード最高ですよね。はい、音楽聴くの最高ですけど、今度からどんどんやりましょうね。はい、いつものように2バージョン、最初のバージョンは初心者の方でもなるべく簡単にできるようにしたガズレレ流シンプル簡単バージョン、後半は8ビートで軽やかに五代五の世界観をさらに強調したかっこいいバージョンやっています。2バージョン最後までご覧になってください。さあ皆さん本当音楽始めましょう。音楽は私苦手なんです。チャレンジしたんだけどもう挫折しましたという方すごく多いんですけど、今またこのガズレレ YouTube チャンネルでまた音楽を始める方増えています。とにかく簡単です。本当に簡単。どんな方でも、楽器触ったことない方でもあっという間にできるようなプログラムがガズレレにはございます。もうちょっとしたらこうリンク貼るんですけど、そこの動画を見ながらウクレレ触ってるだけで皆さんあっという間に、わざわざ言えてね、あっという間にできるようになります。しかもこれ YouTube ですから無料ですからね、こういう時間がある時にどんどん音楽やりましょう。じゃあリンク貼ります。初心者レッスンの方、いってらっしゃい、ドン、いってらっしゃい。昨年今までガズが取りためたありとあらゆる音楽ジャンルの曲がウクレレで簡単に弾けるようにしたレッスン動画がすでに1200曲もアップロードされております。最新 J-POP、定番 J-POP、昭和の夏メロ、歌謡曲、演歌、洋楽、ハワイアン、アニメソング、映画の曲、何でもかんでもウクレレで弾いちゃおう、歌おうということでやってます。今度聞くからやるに変えていきましょう。さあ行きましょう。5代5の、ガンダーラ、ガズレレ流シンプル簡単バージョンやってみるんですけど、今日ね、1個だけB7 っていうコード、ちょっと難しいの出てくるんです。これはね、後で解説しますけど、ここだけちょっと頑張ってやってみましょう。それではシンプル簡単バージョンやってみます。 1,2,3 そこに行けばどんな夢も流シンプル簡単バージョンやってみました。いやー、やっぱりいいですね。なんかこう、なんでしょうかね、あの世界観というか孫悟空のイメージがこうたぶってるのか、すごくこうやっぱりパワーになると思います。でこれね、ミュージシャンのあの感じから言うとすごい曲なんですよ。このキーの展開がすごくて、実は曲の中で転調みたいな感じになってるんですけど、ちょっと難しいと思うんですけど、とにかくこれはその音楽的にもすごくいい、すごい構成になってるという曲ことを覚えておいていただいて、そういうわけでですね、イントロとか感想がちょっと明るい雰囲気になるんですけど、あれをやった途端に難しくなるんで、今日は本当ウクレレ練習用簡単バージョン、歌のところのかっこいいところだけを取り出したウクレレ練習用バージョンですんで、そこのところをお見知りおきください。その中の今ショートカットバージョンです。フルでやりたい方、2番のやりたい方はもうコード進行は必須ですんで、そのままつなげてやっちゃってください。で動画のガズレレレッスン動画の
と一緒に、YouTube と一緒にできた方は、やっぱ自分で書いてね、紙に、ご自身だけで演奏してみてください。その時の参考になるように、ガズのノートを写します。もういきなり歌から始まりますからね。はい。ワンブロック4回でどんどん弾いていきます。このね、コードの使い方っていうか、この、はい。まあ、とにかくすごく、すごいんですよ。で、このさっきから言ってるんですけど、この B7 出てきちゃうんでね、これどうしても今回この1個だけはね、これ逃げられなかった。これ皆さん頑張ってやりましょう。後で解説しますからね。はい。じゃあ、一時停止でメモっていってください。はい、いいですね。ゆっくりね。これ、一時停止で書いてもらって、で、わかりにくい方は動画のテロップを書いてもらってもいいかもしれません。よろしくお願いします。はい。そしたら、ここ、サビです。サビはね、これ4行書いてあるけど、これ2行が繰り返されてるだけなんでね。はい。同じです。はい。やってみましょう。はい。出てくるコードはこれだけで、この、まずね、ちょっと待って。この E7、あ、じゃあ B7 ね。B7 後で解説しますね。これ以外、Am、F、Dm、D7、E7、D、Em7。はい。この7個は、これは入門コードのグループです。はい。ドン。ガゼレリ必須コード。これいつも出てくるやつですけど、このガゼレリ必須コードっていうのはウクレレ始めた方が、まず最初に覚えてほしいコードの、めちゃくちゃ便利なコードのグループの集団のことを、ガゼレリ必須コードと私が勝手に名付けております。これ10個ぐらいあるんですよ。これを覚えてください。まず皆さん知らない方はね。とにかくこの10個覚えておいたら、もう今ご覧になってるガゼレリ YouTube でやってる1200曲のレッスン動画、ほぼ8割9割できますから。これはね。でもね、10個もあるんですよ。10個って大変じゃんと思うけど、1個ずつ見たらこの指1本で押されるコードもあって、1個ずつ見たらどれも簡単。だけど、10個いっぺんに覚えようと思うと頭ごちゃごちゃになっちゃうから、私がめちゃくちゃ分かりやすい動画を作ってます。ここにリンク貼っておきます。この動画で、ガゼレリ必須コード10個、楽しく覚えていきましょう。今日はその中の7個です。はい。そして今日どうしても握られなかったコードが、B7 というコードです。ここに書いたんですけど、これをちょっとやってみましょう。B7、いいですか？押さえる場所。ここと、ここと、ここなんですよ。こんな感じになります。で、こうやって押さえてみると皆さんね、あ、これ押さえられる、何が難しいのって思うかもしれないですけど、曲の中でやるとこの難しさがわかるんですよ。この曲で言うと、Am の次に B7 になってるんで、Am 押さえた後に B7 行くとね、一回ね、空中遊泳するんですよ。指がこう離れるようなイメージ。ここが難しい。叶うと言うよ。ここ、パーって一回全部飛ぶでしょ。これが、叶うという、ほいって一回こう、離さなきゃいけない。これで、ね、一泊パッと離しちゃっていいです、一瞬。叶うという、ほい、パッ、パッと一泊分、こっちの一回分、パッと浮かす。これでもいいと思うんですけど、とにかくこの B7 でパッと一瞬で行かせるのが難しいんですよね。で、もう一個 B7 って押さえ方があります。もう一個の押さえ方は、2フレットを全部バシッとこう、制覇して、ここちょいと押さえるってやり方もあるんですけど、こっちでももちろんいいですよ。どっちでもかん、で、こっちの方が初心者の方簡単じゃないかなと思うんですけど、もう一個の B7 は一応言っとくと、人差し指全部押さえてちょいと立てる。制覇のパッと。こっちの方が難易度高いと思うんですよね。まあちょっとこの B7、これどうしてもね、このコード、弾かないと気持ち悪くなっちゃうんですよ。はい、ここだけちょっとね、ガズレリ弾くことじゃないのが出てきちゃってるんですけど、はい、やってみました。じゃあ、こっから、かっこいいバージョンなんですけど、今日かっこいいバージョンの説明はすごくあっさりしておりましてですね。はい、これ、ドン。リズムが、8ビートのチャになるだけでございます。これなるだけで、やっぱりこうドラムが入ってる、疾走感というか、リズムが入る。一個のもう一個の音は、なんていうのかな、アンサンブルみたいなんですよね。ちょっとやってみましょうか。ドラムだよ。ラトモンダトスト。はい。このチャが入るだけで、ちょっと打楽器の良さが加わって、ノリが出るということで、この世界観をちょっとやってみましょう。ということで、この8ビートのチャの弾き方、ここでリンク貼っておきます。ここは、ウクレレでできるリズムのいろいろというガズレレホームページの1枚で、その中から8ビートのチャというリズム、練習してみてください。動画貼ってありますからね。で、初めてこのリズムチャレンジするよという方は、その、もうちょっと基本になる8ビートというリズムから始めてもらってください。始めてもらってください。始めてください。それ8ビートでやるとこうなります。そう、こういう手は、8ビートのチャだと、こうに行けば結構下がるでしょ。まずはでも8ビートからやってみます。8ビートできるようになってからじゃないと8ビートのチャはできないので、はい、そんな感じでやってみようと思います。とにかくこの五代五の、ガンダーラはですね、やっぱりまあ私の世代だと、孫悟空だとか、なんかこうシルクロードの目が、映像がね、こう浮かんでくるんですよ。だからそれはすごくなんかいいなと思って、やっぱ音楽を奏でて映像が出てくるっていうその実体験がね、まさにまた再現される。こういうステイホームの時にそういうイマジネーション力をね、鍛えましょう。はい。ではやってみます。五代五のガンダーラガズレレリュー、かっこいいバージョンやってみる。ワン、ツー、ワン、ツー。そこに行けば、どんな夢も、叶う。
ンダーラやってみました。やっぱいいですね。もうなんていうかこの切なさというかね、こうなんか砂漠、砂漠ラクダみたいな、なんかで仏像みたいな、なんかちょっとわかんないですけど、独特のイメージが、まあ皆さんの頭の中にそれぞれあると思うんですけどね、それをこう味わう、こういうのが音楽の一個の楽しみ方ですから、まさに本当今時間があるとき、じっくり自分の内面とこう向き合うみたいな、そういう要素もありますからね、音楽には。はい、まだ音楽やってない方はこれを機に始めましょう。大好きな曲を音楽自分でやる、最高ですから、お家で音楽最高、よろしくお願いします。ガズレレご活用ください。ガズレレのご案内させていただきます。今使ってるこのガズのわがままウクレレ、これベトナムで作ってるオールタンバー、オールハンドメイド製のもう高品質なウクレレなんですけど、こちらですね、今ちょっと予約注文分が売り切れているかどうかギリギリのところなんですけど、このウクレレに関する情報ここにリンク貼っておくんで、ここでちょっと見てください。もしなかったら、あの登録しておくと次の入荷が来た時に皆さんにお知らせが行くというシステムになってますんで、このリンク先行ってみてください。あとはね、いろんなことやってます。このキャップだとか T シャツすごいおすすめ。今ズームでセッションしたらね、オンラインで会う時にこう T シャツとかいいじゃないですか。あとはね、このいつも使ってるこのストラップ、このストラップはね、うちのハニーが手作りしているこのストラップもすごくいいですよ。これはい、こういうのとか、コインハマ挟まってる水引き、これうちのガズの両親が水引き歴50年です、手作りで1個ずつ作ってる世界で一品のものなんで、こういうグッズでね、またちょっとハートフルな感じをこう共有できたらいいなと思うんで、ぜひ皆さんこの辺のことはですね、ガズレレ .com で見ておいてください。あと今日ちょっとお伝えしたいのはこのガズレシピなんですよ。このガズレレシピ今ですね、バージョンアップ中なんですけど、ちょっといろんなこと調整中なんで、もうちょっとしたらちゃんとしたアナウンスするんですけど、今ちょっと不備がある方、ホームページの中でもご案内がありますけど、ちょっと確認しておいてください。よろしくお願いします。そしてここの2冊の本、黄色と緑のリッドミュージックの本、もう5万部に迫る勢いで皆さんありがとうございます。ご活用いただいているようで大変嬉しいです。これはすごく このね、中でもルージュの電話入ってますからね、お願いします。そしてね、これに続く第3弾、この赤い本がいよいよ6月18日予約開始です。皆さんゲットしてください。予約しておいてくださいね。これも100曲入りです。すごいですね。今回のようにこの時間がすごくある時期っていうのは結構なかなかね、珍しいことだと思います。そんな時に、ずっとこれから、一緒に、歩んでいける、自分で奏でる音楽をです。このね、ウクレレでやるの本当にお勧めしたいですね。このガズレレ、ご活用ください。音楽やって、免疫力アップ。僕たちには音楽があってよかった。お家で音楽最高。よろしくお願いします。皆さんごきげんよう。さよなら。